未経験の業界なので営業ノウハウがわからない。訪問販売は初めてなので何が OK で何が NG かわからない。太陽光パネルなどの仕入れをどこからしたらいいかわからない。審判会社との契約など業界のコネクションがない。2014年4月に閣議決定したエネルギー基本計画、2016年4月にスタートした電力全面自由化など国による新エネルギーに対する政策支援も後押しとなり、官民一体となった太陽光関連ビジネスは再び活況を見せている。しかし市場規模が大きいという理由だけの市場規模起点の事業構想は危険だ。新電力をはじめとする太陽光関連業界では暗い話題もメディアで取り上げられているのが実情だ。事実、太陽光関連の倒産件数は年々増加の一途をたどっており、2014年が21件、2015年が36件、2016年は1月から9月時点で42件と、2015年を上回るペースで推移している。これは太陽光発電の固定買取価格の段階的な引き下げももちろん起因しているが、安易な事業計画で新規参入した企業、想定した業績に達せず過剰投資に陥った太陽光関連事業者の再編や淘汰の動きが進んだと考えられる。太陽光関連事業者の倒産理由の 50% 近くが販売不振によるものと言われている中、高い営業力と独自のビジネスモデルで業績を伸ばし続けている企業がある。樋口隆二、太陽光発電をはじめとする省エネ商材の販売会社の営業マン時代、グループの販売コンテストやトップセールスコンテストでは常にナンバーワンを取り続け、年間売上高連続 MVP を受賞。その実績をもとにメーカー初の正規認定特約店として2014年5月エコ信頼サービス株式会社を設立。設立初年度から売上を飛躍的に伸ばしていき、1期目2期目決算においては大幅に黒字展開を遂げ、3期目には福岡の中心地天神の三越や大丸が立ち並ぶメインストリート沿いに大型看板を設置するなど九州トップクラスの企業に急成長し、メディアや同業者からも注目を集めた。太陽光発電、蓄電池、オール電化をはじめとした省エネ商材の訪問販売で実際に成功しているプロフェッショナルのビジネスモデルを実践できます。総合コンサルタント会社では提案できない専門知識を詰め込んだ成功できるビジネスモデルを特別にお伝えします。太陽光発電をはじめとした蓄電池やオール電化、省エネ商材販売のコンサルタントは通常の総合コンサルタントと違って今この市場には存在しません。当グループでは数多くのクライアントを成功へと導いてきました。この省エネ産業の専門的なプロフェッショナルとしてお客様へのアポイントの取り方から契約まで徹底的にアドバイスします。一言で言うなら営業は誘導です。その日に会った人に挨拶をして名前を告げてから一気に契約書まで書き上げます。お客様が何を求められているのか、お客様が知らなかったことをご案内し、いかに喜んでいただけるか、お客様と良好な信頼関係を築けるか、信頼、共存、繁栄。2016年の4月から新電力の一般家庭の電力の自由化が法案で可決されましたので、新電力をはじめとした太陽光発電や蓄電池、オール電化などの環境ビジネスは現在の世界情勢から見ると今からこの2030年にかけて前年比の28倍まで拡大していく市場と言われてますので、この中で勝負ができます。
いかに簡潔に分かりやすく説明してお客様のニーズをつかみきれるかどうかがキーポイントです。出会ってからアプローチをしてわずか数十分でその日に初めてお会いしたお客様でも契約まで進めることが可能です。まずは第一印象、最初の自分自身のお客様への見せ方が大事です。8秒の法則というのがあります。人は会った瞬間にその人となりをある程度判断します。ここを突破できればお客様は最後まで話を聞いていただけますので、主導権は営業マンが握ることができます。お客様に満足いただける提案をしてお客様のためになる商品を的確に選定する、お客様にいいものを伝える、ここに全て情熱を込めます。いつも最高の自分自身、いつも最高の挨拶、いつも最高の提案、終始一貫最高の営業マンになりきる。一件一件全てのお客様にこういう信念を持って臨むと結果は必ず上昇します。本質を見極め最高の営業ができるようにサポートします。社員の営業スキルが劇的にアップ。販売後のケアが大事。信頼できる業者コネクションが構築できる。収益を上げている会社のビジネスモデルが実践できる。クレジット・金融機関への審査ノウハウをお教えします。常に一歩先の市場を読んだ新鮮でお得な情報を提案。困った時は何でも電話相談が可能。太陽光ビジネスを完全網羅したマニュアルを提供。情報収集、分析、ご提案、情報提供、実行、効果検証、再対策。成功への道はここにあります。株式会社成功コンサルタント。